爷爷。 待てよてめえお ちょっとえっ ああおいしかったありがとねおじさんよかったねねおじさんああもう腹いっぱいになったのかボ主。ズ 何時間かしたらお母さんも戻ってくるし、もう大丈夫。ううだ。う,うん？どうしたの？ううちょっと大丈夫ねえってば。おじさんどうしよう。これは食当たりじゃなさそうだな。あるか。 急いで病院を探そう。

おい、この子を見てもらいたいんだが、どうにかならないか。おい、どうしたんだ少し黙っとれ。どれ、見せてみろ。急に腹が痛いと言って倒れたんだ。時間がない。緊急に回復して処置する。えお腹切るのおい、こっちはどうなるおい、おい。 アリ <laughs> 大丈夫かここの医者、ずい <laughs> 外人でから差別して <laughs> 何？<laughs> こいつら、後から来たのに手術してるアリー、無視されたうわ <laughs> あっアリアリそう。<ソ>見てわからんのか今は手術中だ出てけお前、俺の弟 見捨てた許さないうるさい出ていけというのはわからんのかそうお前も弟のように死ね今殺されちゃそのガキも死んじまう俺が相手になるぜならお前も殺してやるよ ま楽しい <laughs> <laughs> 手術は終わったのか ああ、終わった。中水炎だったよ。破裂寸前だった。危なかったがな。お、お前、絶対に、殺してやるふ <laughs> ん、随分元気だな、兄弟揃って。お前、ずるい奴だ弟、見殺しにあんた えななんでこいつはただの石だよ尿管結石だ結石<跡>ああ激痛が走るが石が膀胱に落ちちまえばなんてことはねえ気失って寝てただけだじゃあ世話になったな ありがとうね、お医者さん。ふん、お医者さんか。久々に聞いた言葉だな。こいつはどのくらい入院するんだまあ、二三日もじっとしてりゃ大丈夫だろう。子供は回復も早いしな。でも、お母さん待ってるんでしょまあ、俺が母親の店を探して連絡はしておくよ。お前、しばらくじっとしてろよ。 あんな場所でうろつくんじゃねえぞやめておけこの子もきっと母親を待っているのが楽しいんだろうなあそうだろううんこの町には大人子供関係なくいろんな事情を持った連中が山ほどいるんだだがみんな精一杯頑張ってるだから俺はこの町が好きなんだよ、うん、そうだな、ね だからあんたみたいな医者も必要なのかその通りだ俺は患者に一切の差別はしないこの町で病気で苦しむ人間がいれば誰でも助けるさじゃあ俺らは帰るぜああそういえば代金はああそれなら問題ねえ俺には強力なスポンサーがいるんでな そうなのかまあとにかく助かったよありがとうな、ね、しかしあんたの社長さんも物好きだね うちの社長がファンなんですよ。先生が尊い大の部長をされていた頃からの。そっか。ま、会ったことはないが、その風間社長さんとやらによろしく伝えてくれ。はい。 哥。啊